こんにちは、隙間のリリーです。メディアを見ためのハワイ語ミニ講座よろしくお願いします。今日は私の YouTube を見てくださっている方の中にはご自身でハワイ語を勉強されている方も多いのではないかなと思って、ハワイ語を勉強するための、教科書的な本をいくつかご紹介したいと思います。あまり日本語で書かれている本がたくさんないのですけれども、ハワイ語入門、これなんかは基礎的なところから積み上げる仕方で一通りハワイ語の文法事項を辿ることができるんで、とってもいい本だと思います。でもうこれを繰り返し、私なんか最初読んで勉強したりしたんですけれども、この次の本がこの次のレベルの本が日本語でないんですよね。なので、どうしても要所ということになってしまうんですけれども、この本のいいところは元になってるハワイ大学から出てるこのカレイ・ハーヘオっていう本が比較的手に入りやすいんですよね。これと、これを照らし合わせてでも読むことができますし、これでハワイ語を説明する時の文法事項をどんな風に英語で表現するのかっていうところをこれで知った上で、次のこういう本とかですね、これはハワイアングラマー、このハワイアンディクショナリーと連動しているので、この本もとっても使いやすい本なんですけれども、次のこの次のレベルというとこのハワイアングラマーになったりします。繰り返し読むのが、こういう文法書は繰り返し読むのが必須だと思うんですけれども、そこそこ文法事項が頭に入ってきたかなと思ったところで、ぜひ挑戦していただきたいのが、軽い読み物をハワイ語で読むと。結構出てるんですよね。これアリス・イン・ワンダーランドをハワイ語で訳したものです。やっぱりこれだけだとなかなか読み進めないので、訳本ですね。これは英語の本ですけども、日本語で書かれたものでもいいと思いますし、訳と照らし合わせながらハワイ語を読んでみる。こんなのもあります。ケイキアリーリーリー、これ星の王子様なんですね。こういうのをハワイ語で少しずつ読んでみると結構ハマります。楽しかったりします。いろいろ本ご紹介したんですけれども、Zoom 講座でもこのハワイ語ミニ講座でも、文法に関しては断片的にしかお話しできないので、文法だけをレクチャーする機会もいつか持てたらいいなとか思ったりしています。メディアを読むためのハワイ語ミニ講座、終わります。